皆さんこんにちは、ゾノさんです。今回はスマートフォンを使った簡単な撮影テクニックをご紹介していきたいと思います。一つ目はプッシュフォワード、前進して撮影する方法をご紹介します。手ぶれしないようにスマートフォンをしっかり持ってゆっくり前進していきましょう。景色や風景を撮影したいときに使ってみましょう。他にも人の動きを後ろから追いかけながら撮影すると、お城へ向かっているような映像を撮ることができます。2つ目はクレーンショットを紹介します。ポイントは足を使ってゆっくりと携帯を上げていきます。足を使った後は腕を使ってスマートフォンがぶれないようにしましょう。3つ目はバックショット。人の動きと逆方向にバックすることでダイナミックな撮影をすることができます。4つ目はローアングルドリー。カメラのレンズを下にしてローアングルから撮影することで迫力のある映像を撮ることができます。他にもローアングルを生かして緑に近づけながら前進させたりすることで、緑を駆け抜けるような映像を撮ることができます。5つ目はプッシュフォワードチルトアップ。1つ目の前進しながらカメラを下から上に上げていくような撮影方法で、期待感のある映像を撮ることができます。最後に6つ目はスライダーショット。スライダーショットはスマートフォンを横にスライドさせていくだけ。映像が寂しくならないよう手前に花などを入れるのがおすすめです。はい、今回はスマートフォンだけを使って簡単に撮影する方法をご紹介しました。他にもですね、知りたい撮影テクニックなどあればコメント欄までよろしくお願いします。今回はですね、以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。